週末の台風に備え、八代市ではブルーシートの配布が始まりました。午前9時からの予定でしたが、希望する住民が多く30分前倒しされました。市の施設や避難所などに合わせて3万1000枚を用意しているということです。地震で屋根が瓦落ちたじゃないですか。だから今度ね、雨降ったらもう家の中持ってしまうんで、だからブルーシートを張ろうかと思って。台風13号の影響で県内は週末にかけて雨が降る可能性があり、住民らが被災した住宅の補強作業に追われています。